はい、おはようございます。福チャンネルですということで、今日は、一人なんですけど、水曜日、大会前の、土金木水4日前か4日前ということです。今週、神奈川県で開催されるワールドマスターズゲームズの、神奈川県の、記録会に、また今回、招待を受けて、参加することができました。参加しますということで、今日調整メニューをやったんですけど、今日のメニューは何かというと、60m の、タイムトライアルを2本、そして最後に、1本1本確認程度で、早い動きをどうしてもやりたいので、スタートダッシュを、ちょこちょこと、遊ぶ感覚でやりました。特に、マスターズの皆さんとかね、1人で練習している人多いと思うんですけど、やっぱり最後にちょっとどうしても早い動きで締めていこうかなとは僕は、大会前思ってます。近反射だったりとか、速いスピードとかをどうしても衰えてくるので、そういう部分の感覚的な部分も、忘れないようにということで、最後には、速い動きということで、今日は、スタートダッシュをやりましたということで、今日のメニューをちょろっとまた、紹介しますけど、疲れも溜まっている状態でもありますけど、本番でなんとか前回2号だったので、1台ぐらいはちょっとね出したいなと思いますけど、ちょっとね、天気がね、神奈川県は寒いんじゃないかなと思って、僕は今日ちょっとこのめちゃくちゃ半袖で、今気温が、27度ありましたので、もう完全な夏ですけど、また頑張っていきますので、よろしくお願いします。以上です。